Sega! Which file? Options. You can customize various options. ソニックの操作方法だ。アクションステージのルール説明よーく読んでマスターするんだ。そうなことしてんじゃないの。
Hey guy, また遊んでやるぜ。逃げるのか。やっと見つけたぞ、究極の破壊神カオスよ。じゃないぜ。
この1番パネルの上でジャンプすれば2番3番のパネルまで行けるはずよ。1番以外はすぐにジャンプしないと落ちてしまうから気をつけて。テイルスらしくもない。漫画太郎テスト中だったんだ。伝達系の強度が弱かったみたい。後期なら預けといたらトーネードがあるだろう。えっへえ、今度はもっとすごいのを考えてんだ。それもあってほら、うわぁ、カオスエメラルド。うん、7つのうちの1つが手に入ったんだ。無限のパワーを生み出す不思議な石、これをなんとか動力源に使えないかと思ってさ。そうだ、僕の工房に行こうよ。見せたいものもあるし。ミスティックルーインにあるんだ。駅から鉄道で行けばすぐだよ。行くか。
ソニック、お前はダクター・エグマン。いかにも、わしこそこの世に並ぶもののない天才科学者ドクター・エッグマン様じゃ。久しぶりだな。しばらくはおとなしくしていたがな、これからまたちと忙しくなるわい。また何か悪いことを始めるつもりだね。今度という今度はわしの邪魔はさせん。おとなしくカオスエメラルドを差し出せばよし。さもなくば、さもなくばどうする。力ずくで奪い取るまでよ。無駄だぜ。パワー全開や。あか。そろそろ行くか。パワー全開や。もう乗れちょこまかと。そろそろ行くか。Hey guy, また遊んでやるぜ。口ほどにもないぜ。隙あり。よし、カオスよ、これを受け取れ。カオス？あれは、あの時の。ソニック、このカオスはカオスエメラルドを与えるたび強力に変身していくのだ。7つのエメラルドを全て集めれば究極のモンスターに成長する。こいつを使ってステーションスクエアを破壊し、そこに我が理想の都市エッグマンランドを建設するのじゃ。よし、カオス、次のエメラルドを探しに出発じゃ。していったら大変なことになっちゃう。エッグマンめ、エメラルドを渡させないようにすれば今以上の変身はできないはずだよ。トニック、先回りしてカオスエメラルドを集めよう。閑散としたところだな。
ステーションスクエア行き列車、まもなく発車いたします。中心地か。
この辺も随分変わったな。これじゃまるでドブネズミだぜ。ライトシューズよ。アクションボタンを押し続けるとパワーがたまるの。パワーがたまってからボタンを離すとライトスピードダッシュが使えるわ。ライトスピードダッシュはリングに向かって高速移動ができるから、リングさえつながっていればどこへだって行くことができるのよ。レディーゴー。リングね、ライトスピードダッシュのパワーを貯める時間が短くなるはずよ。ヘイヘイ、休んでる場合じゃないぜ。
Ready?
ソニック、カオスエメラルドは？一個は奪われたけど、前に取った一個は無事だ。あいつも必死だな。これでエメラルドは、エッグマンが二個、僕らが一個だ。負けていられないよ、ソニック。ミスティックルーイン行き列車、まもなく発車いたします。
UK! ステーションスクエア行きでした。まもなく発車いたします。させてもらったわい。どういうことだ。もしかしてもしかしたらまさかまたエッグマンに騙されたのか。うるさーい。単純というかなんというかこれで4個目じゃ。カオース。しないやつだぜ。
似たか、サガ版の空中要塞エッグキャリア。まだまだカオスの力はこんなものではない。いずれ再び相まみえようぞ。Thank you.
答えなさ。テイルス。なんだ、いないのか。大丈夫かな。へいへい、休んでる場合じゃないぜ。
行くか。Welcome to Tinku Park. ああ、しまった。エミーとはぐれたな。あのロボットのやつ、エミーの方に向かったのか？エミーを早く見つけなきゃ。